緒にカウントダウンしていきましょうね。はい、そしてゼロになったら皆さんおめでとうとぜひ大きな声で花火の打ち上げ、試食の打ち上げをですねお手伝いください。それではみんなに聞くぞ。花火見たいか。どう？まだもうちょっと声が欲しい、もうちょっと声が欲しいということです。みんな最後の打ち上げ花火見たいか。見たいか。いくぞみんな、カウントダウンせーの。10、9、8、7、6、5、4、3、2、1、優勝チームのカウントダウンによりました花火の打ち上げ始まりました。優勝